柴犬は日本原産の小型犬で、古くから日本で狩猟犬として活躍してきた。柴犬は非常に忠実で勇敢な性格をしており、家族に対して深い愛情を持ちます。一方で独立心が強く、頑固な一面も持っており、しつけには根気が必要です。柴犬は非常に清潔好きで、自分で体を舐めてきれいにする習性がある。その表情は非常に豊かで、独特の笑顔を見せることでも知られている。柴犬は筋肉質でバランスの取れた体型をしており、二重のひげが特徴だが、夏には抜け毛が多くなります。